銀河には絶望した時全てを捨てて戦略投資部に懇願すると美しく危険な貸金屋がチャンスをくれるという噂が流れている。スカンピンでも大丈夫。彼女が言うには万物は価値を測れ担保に入れられ取引に使えるからだ。多くの人が彼女の客となり救いを求めるがどんな代価を払うことになるかは知らないのだ。その彼女が本日の主役ジェイドだ。より詳しく彼女のビジネス理論を知るために同じく戦略投資部の高級幹部を招待した。若くして10の赤心となりジェイドの優秀な後輩、そして私が尊敬するお方でもあるトパーズ総監だ。フクロウ、みんなこんにちは。総監、出張中なのに出演していただいて感謝します。先輩の紹介はいくら多忙でも欠席なんてしないよ。それにこの場を借りて彼女の教えを復習できるしね。トパーズ総監は若いのに謙虚で向上心があるなんて。一緒に番組に出演できて光栄です。私は総監を誰よりも尊敬しています。はいはい、今日はジェイドさんの紹介でしょ。そろそろ本題に入ろう。はい、じゃあ早速この優秀な先輩にクローズアップしよう。ジェイドは知恵の運命を歩む漁師属性のキャラクターだ。このクールで優雅な貸金屋は担保と契約で敵に代価を払わせカンパニーに利益をもたらす。通常攻撃は指定した味方単体と隣接する敵に量子属性ダメージを与えるぞ。戦闘スキルは指定した味方単体を再建回収者状態にし速度をアップさせる。その味方が攻撃した後命中した敵には負荷ダメージが与えられるんだ。ジェイドさんは投資を無駄にはしない。何かを得たいなら同等の代価を払わなくちゃ。その通り。再建回収者は攻撃のたび自身の最大 HP から一定割合を消費することになるんだ。もし本人が再建回収者になった場合速度は上がらないが HP は消費しないぞ。ジェイドか再建回収者が攻撃した後命中した敵1体につきチャージを獲得する。一定数に達するとチャージを消費して追加攻撃を行い敵全体に量子属性ダメージを与えるぞ。人生は辛く短い。好機を失することなかれ。ジェイドさんがよく口にする言葉よ。商売も戦も好機を逃さず相手に追い打ちをかける。ためになるな。そして二の矢はさらに利益を生む。ジェイドが追加攻撃を行う時彼女は一定数の七草を獲得し一層につき会心ダメージがアップするぞ。奇跡を覚醒すると敵が戦闘に入る時および再建回収者のターンが来た時ジェイドは一定数の七草を獲得する。収穫は一夜にして得られるものではないって教わったんだ。最も優秀な貸金屋として彼女は最高のタイミングまで辛抱強く待ち続け七草でレバレッジをかけるの。総監は彼女の言葉を全部覚えてらっしゃるようだ。尊敬する先輩だからね。ほうほう。秘技を使うと一定範囲内の敵を猛獣状態にする。この状態の敵は攻撃してこないぞ。猛獣状態の敵を攻撃して戦闘に入るとき全ての猛獣状態の敵と戦うことになる。戦闘に入ると敵全体に量子属性ダメージを与え七草を一定数獲得するんだ。必殺技を発動すると敵全体に量子属性ダメージを与えると同時に追加攻撃が強化されダメージ倍率がアップするぞ。彼女は感情を顔に出さないけど絶対一線を越えちゃダメだよ。ジェイドさんが本気になったら逃れられる人なんていないんだから。総監は彼女を怒らせたことは危なかったかな。ではまとめよう。知恵の運命を歩むジェイドは効率の良い全体攻撃能力を持つ。複数の敵を攻撃できる仲間と協力すれば追加攻撃を高頻度で発動し速やかに敵を片付けられるぞ。授業はこれで終わりだ。では実践を通してジェイドさんの在テクを復習しよう。この商戦ではヘルタをパートナーとして選んだ。
いい協力者は勝利の基本。彼女はミスなんてしないよ。戦闘スキルを発動しヘルタを再建回収者にした。ヘルタは速度がアップし命中した敵に負荷ダメージを与えるようになる。ヘルタが戦闘スキルを発動。敵を叩きつけると自身の追加攻撃を触発した。ヘルタの攻撃でジェイドはチャージが満タンになると同時に数層の七草も獲得。会心ダメージがアップした。ジェイドが追加攻撃を仕掛け敵を一掃した。自身の七草の総数をさらに累積する。さすが。こんなのは余裕だね。敵の援軍が来たがそれも無駄なあがき。おかげでジェイドはさらに七草を獲得した。必殺技を発動。後がないぞ。ヘルタが再び追加攻撃を発動。ジェイドのチャージも満タンだ。ジェイドは必殺技の効果でさらに強力な追加攻撃を発動した。敵は何もできず全滅した。大金帰宅。大金はいいがまだ帰らず。大金後の時間を使ってジェイドの蓄財術を復習すれば昇進昇級も夢じゃないぞ。やる気あるんだね。これもご指導の賜物だ。必ずや報いよ。頑張って。これから会議だから先行くね。お疲れ様です。会議がうまくいきますよ。やっと言ったか。撤収撤収。こんな現場1秒だって痛くない。こんな発給で誰が残業するか。皆さんの中にはそう思う人もいるだろうが、サラリーマンたるものお金より仕事で成長できるかの方が大事なんだぞ。何も聞いてないよ。喋るフクロウを売りにしたショートムービー形式のペット番組の企画書、もうすぐ1年だからって言いに来ただけ。じゃあお疲れ。急にそんな昔の伏線